え、ご飯食べさせてる飯先バーバーしか思ってない。いやいやいや、そんなことないです。これは選手にとことん尽くす恩師と、こいつの方と恩返しをしたい中学生たちによる絆の物語。みんなもう3年生の方、感謝してます。三重県にある中高一貫校、四日市メリノール学院。男女共学となった6年前に学校を挙げてバスケットボール部を強化。今年度は中高男女の4チーム全てが全国大会に出場しました。中でも注目は53人が所属する中学女子。創部わずか6年目ながら夏と冬ともに2年連続日本一。この冬3連覇を目指す常勝軍団です。スカウトは一切なし。それでも有望選手が集まるのは大きな魅力があるからでした。愛コーチの下でバスケやりたいなと思って。愛コーチはめっちゃ熱い指導をしてくれるから、その熱に釣られて自分らもがむしゃらに練習できる。その名の通り愛のある指導をする監督こそ地元四日市出身の稲垣愛コーチ。ありえない。そこバスケットは予測の競技なんだからさ、入った瞬間には行ってなきゃ。指導モットーは考えさせ行動を促す。過去に四日市の公立中学を全国準優勝に導いた手腕を買われ、創部1年目から監督を任されています。バスの運転免許を持ち選手の送迎もする稲垣コーチにはもう一つの顔がありました。四日市市内にあるコーチの自宅、実は家から通えない9人の選手と暮らしているんです。毎日エブリデイ朝から晩までこんな感じです。部活から帰るとすぐに夜ご飯の支度、学校で食べる弁当も含め3食を賄うのがコーチの日課です。いつも6、5、しんどいけど、じゃあそれが苦になるのかって言われたら、そうじゃない。バスケットを一生懸命頑張る子供が好きで、それをただただまあ応援したいというかサポートしてあげたいだけ。下宿生の一人、3年生の鈴木ココナ選手。家でも料理やってます。いや、全くやってないこれ始めようだって目玉焼きだけもうみんな中学生にして神奈川の親元を離れ、稲垣コーチの指導を受けるため三重にやってきました。本当に尊敬してるし、大人になったらこんな風になりたいなと。チーム最長身の178センチ、長身ながらスピードも兼ね備え、1年生からメンバー入りし期待されていた存在でした。間違いなく大きな大きな存在のエースになってたかなと思います。ところが1年前の全国大会中に左膝の半月板を損傷。さらに夏の全国大会でまたも同じ箇所を負傷。復帰した矢先の出来事でした。ずっとみんなに待っててもらって、多分期待に応えられなかったりしたから、すごいなんかやっちゃったというよりも悔しくて、やっぱかわいそうですよね、怪我だけは。待って待って、ようやっと復帰だって全中に合わせてやった、本当に数分でやっちゃったんで、こんな頑張ったのになんでこんなことなのかなっていうのは正直思いましたね。
もう同じ苦しみを味わいたくない。足しげく通っていたのは名古屋の整形外科。併設するリハビリ施設で取り組んでいたのは、膝がこう内側に入ってしまうことによって、怪我をしてしまったものなので、再発予防のためのリハビリになってきます。半月板に負担をかけない膝の動きを体になじませていました。学校でもリハビリで学んだ知識を生かし、トレーニングを欠かしません。全ては中学最後の全国大会に間に合わせるために。ずっとマイク越えられたとか、すごいトレーニングしてるので、練習してる人よりもめっちゃ汗かいてたり、そういう姿を見て一緒にまたプレーしたいなって思います。大会2週間前、鈴木選手は実戦形式ができるまでに回復していました。前まではもうやりたくないとかマイナスな発言が多かったんですけど、そのバスケができる喜びを知ってから、感謝したり、一つ一つのプレーにしっかり気持ちを込めてやろうと思えるようになりました。最も感謝する稲垣コーチに今度こそ恩返しを。3年間で愛コーチに教わったことをしっかり出し切ろうとは思います。